こんにちは、カバゴロウです。今回はこちらバタフライのテナジー 25FX を使用してみた感想をお話ししてみたいと思います。2010年11月発売、バタフライコードは32度とあるので、ドイツコード 42.5 度系のラバーなのかなという感じ。前陣での攻守と安定性を売りにしているラバーであるそうです。以前の動画では同じテナジー FX 系ですと、テナジー 05FX そして 80FX を使用した感想をアップしてますので、よかったら概要欄のリンクからご覧になってみてください。ということで、 05FX がかなり使える、試合で戦えるラバーという感想を持ちましたが、この 25FX はいかにということでレビューしてみました。使用ラケットはバタフライのインナーフォース ALC でした。でね、結論から言うと、このラケットはね、このラバーはね、使えるかもしれないなと思いました。使えるようにするには、しかし使えるようにするには性能がかなり極端に感じられましたので、慣れが必要なのかなというふうにも同時に思いました。このラバーは、いや、これね、結構すごいね、これ発見というかね、このラバーのこともっとよく知りたいなって思ってるんですけど、まだねレビュー動画撮っちゃっていいのかなっていうぐらいなんですけどね、このラバーはね、対上回転、バック対バックを前陣で、まあ、言われた通り前陣でパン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 ってこうバウンド直後のボールみたいな、そういうのを打っていくことに大変優れているラバーかなというふうに思いました。スピードでどんどん押せます。バック対バックで負ける気がしないですね。めちゃくちゃ速いです。はい、バック対バックで負ける気がしないラバーは第1位かもしれないと思いました。それくらいバックハンドのやりやすさとスピードと安定性のそのバランスっていうのが素晴らしかったかなというふうに私は思いました。打っていてとても気持ちも良かったです。で、それで反対に、しかしなんですけど、反対に擦って飛ばすっていうのは全然良くないんですよ。結構ね、びっくりするぐらい良くないんですね。ボールがこう落ちるのを待って、つまり打点を落としてグリップして飛ばすといったパワー系ドライブみたいなのは全然向いてないのかなという印象でした。ですので、相手のツッツキを持ち上げるドライブっていうのは、他の 42.5 度系統のラバー、いわゆる 05FX とか、ラクザ系、もしくはアンドロ系のラバーなんでもそうなんですけど、スピン系のテンション、42.5 度系と比べても極端っていうぐらいやりにくかったと思いますし、だからバック下回転をね持ち上げて入れるためにはスイングを大きく変える必要がありましたね。つまりそれは他のテナジー系とかラバー、テンション系のラバー、普通のテンション系のラバーと比べて大きく変える必要があるっていうことです。気持ち前目に押し出すように振るか、これは面打ちに近いっていう印象ですね。まあ、そんなできないんですけど、もしくは持ち上げるんだったらラケットをこう被せるんじゃなくて、面をちょっともう立てて、でもこうやって真上に持ち上げるようなスイングをするとやっと持ち上がってくれるかなっていう感じです。まあ、ただね、このラバー中古品を購入して使ってみたっていうのがありますので、もしかしたらその中古ラバーだから引っかかりがなくなってしまったのかっていうこと、もしくは新品で買ってたらもうちょっと性能があるの、持ち上げやすいのかっていうあたりはもちろんわからない部分はあるんですけれども、ただ私がいつもレビューしているラバーっていうのは基本的に全て中古ですので、まあおそらく近からず遠からずこういう性能なんじゃないかなというふうには思います。はい、ということで、そのバック対バックがとにかくめっぽう強い、しかし仕掛け、それにバック対バックに持ち込むために仕掛けのバックドライブをこう持ち上げて仕掛けていくっていうことが
やりにくいし威力も出ないんで、いかにそのバック対バックっていうその有利な状況に持ち込めるかが課題っていうことになりますね。持ち上げるドライブなんか打っちゃったら威力出ないんで、カウンターでその先にやられてしまいそうですし、あとは見方を変えればそのバック対バックって件でもそのスピードとか威力っていうものに依存しちゃうとプレーが雑になったりミスが増えるから、そのあたりも課題はあるのかなっていう気はしました。はい、だから初めから自分 のサーブの番の時はロングサービスを出したり、まあ、下を混ぜない本当真横回転とかを出して相手に払いをさせる、横上回転でもいいか、そういうのを出したりとかして、もしくは相手に打たせるっていうところから始めて、そしたらバック対バックに持ち込めるんでっていう攻め方にするとか、もしくは先ほど申し上げたようなこの 25FX 向きのなんかそのドライブのやり方っていうのをなんか編み出すというか覚えるというかするしかないのかなというふうに思いました。はい、で前陣で面をかぶせて対上回転同士で台に近い場所で打つ分には、これまで試した中でおそらく最強、早いし全然吹かさないっていうの性能がありますね。しかしその下回転を持ち上げるっていう性能は逆に極端に弱いんで、多分前でしか戦えないと。でバックドライブは捨てて、そのとにかく打てない時は突っつきをして、突っつきは普通にできますんで、突っつきをして相手に打たせてから勝負を始めるぐらいでもいいのかもしれないとも思いました。でラケットはこのインナーフォース L シートの相性はいいですね。スピードを出しやすかったと思います。はい、でまあ最後に、では私はこれを使うかってことなんですけど、まあね、戦術的には私が今卓球をやってる私のプレースタイルにはちょっと合ってないんですよ。つまり相手のツッツキをドライブで持ち上げたところからちょっとずつ攻めていくっていうか、じわじわ押していくっていう感じっていうよりは、これはもう一発で勝負できるような球がパキンって出せるようなところがありますので、ちょっと違うかなっていう部分はありますね。はい、だから相手のツッツキをバックドライブから仕掛けていくっていうのが難しいから、ちょっと私の場合はないかなと思う部分が多いんですけれども、ただねこれ例えばそのこれ だいぶボロいんですよね。もう本当あの中古も中古でだいぶボロいラバーなんで、例えばこれが新品で購入したらもうちょっと性能いいのかなっていうのが気になったりしますね。だからもしこのチャンネルが収益化できた際にはですね、新品を購入して試してみたいなと思ったりするぐらいには、とにかくこのラバーはとても印象的でした。非常に尖ったラバーかなというふうに思いました。はい、打点を落としたボールを擦り上げる点にだから問題がなければ、もうちょっとやりやすかったら一気にねバックラバーにねメインにね採用したいと思えるほどの魅力があったっていう感じになりますね。はい、というわけで今回はバタフライのテナジー 25FX を使用してみた感想ということでお話しさせていただきました。よかったら何かの参考にしてみてください。というわけで今回の動画は以上になります。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。